すいません、国の言葉が出てしまいました。というわけでどうもこんにちは、岩下スティーブンです。ちょっと勢いで出しちゃったんだけど、今回紹介するのはこちらです。俺が行く SH フィギュアーズウルトラマンブレイザー、今回はこちらをローイしていきます。僕の動画では結構珍しいウルトラマン系のフィギュアーズ、現在放送中のウルトラマンブレイザー。というわけで箱の正面にあると、これはブレイザーのスーツかな。スーツ写真で透明の窓の方にフィギュア本体、横はこっちはなくて逆か、もうちょっとアップ目ね。で、箱の裏にはもういろんなポーズが撮れますよと書いてあります。造形美、超可動、そして武器もついてる。予約が始まった時点ではチルソナイトソードの付属は書いてなかった気がする。武器がついてくるのはありがたいね。というわけでこちら中身をローイしていきましょう。ウルトラマンブレイザー本体の前に、箱裏パターンの説明書。手首の種類とソードの持たす方とギミック。で、逆サイドの方には、可動箇所だったり、カラータイマーの差し替え方法。で、こちらが本体。手首の並び方がなんかいいな。とりあえず中身を、よいしょと。あ、ソード結構でっかいんだな、これ。つま先からも大体カラータイマーまで届いてる。というわけで、こちらが武器のチルソナイトソード。メカっぽさもあるんだけど、なんか有機的というか、あの言葉遣い合ってる？ほんともう不思議な形をしている。グリップ部分は茶色い布が巻いてある形状。グリップエンドのところが尖ってるから、ここでも攻撃できそう。で、その先んところが、これはなんだろうな、シャンパンゴールドかな。いい感じの金属感。ヒレのようなアックスの刃っぽいのがついてる。ただ特に鋭い形状にはなっていない。で、真ん中には角張った紫と金色のなんだっけ、これ隕石だっけ、石みたいなものが埋め込まれていて、あ、後ろから見るとまあまあ保護されてるね。ここんところは回転します。あ、もういろんな柄が見れる。本来は確かここの後ろのところを引っ張ると回転していたけど、まあ、特にあの引き出せるギミックはない。で、刀身の方がクリアパーツなんだ。黒っぽいクリアパーツで向こう側が透けて見える。光沢感とクリアの感じがまた神秘的でいいな。で、あとは青から赤くなってる状態のカラータイマー。発光部分はクリアパーツ。で、あとは手首が2、4、ロの矢の10種類。チョップのような感じで指が反ってるパーと指を曲げてる状態のパー。人差し指以外が曲がってる軽めの指差し。ぐわっと力強いパーで、これが武器の持ち手。左手の甲の方に赤いラインが入っています。というわけで付属品は以上なんで、こちら本体を詳しく見ていきましょう。よーし、そんじゃ行きます。いや、俺が行く。せーの、ウルトラマン、ブレイザー。いや、もう、佇まいが力強いね。デフォルトで足の開き具合がまあまあ大股。野生味溢れるすごいブレイザーっぽさがあるね。もうちょっと狭めることはできるっちゃできるんだけど、若干浮くんだよな。で、全身もこれまた、まあ、ウルトラマン僕そんな詳しいわけではないんだけど、だいぶ極端なアシンメトリー具合。全体のカラーで言ったら、グレー、シルバー、赤、青っていう感じなんだけど、赤と青がだいぶこっち側に集中していますね。ファードランの装備が右側についたから、その辺でバランスをとってんのかな。ってなると、右足の方にもなんか装備つくかな。考察というか妄想話話はいいとして、まずはお顔の方。顔も左右でもう全然違うね。ここのクリアがまた美しいね。なんとなく炎っぽいようなオーラっぽいような形状。先端の方はちょっと濃いめのグラデーションとかになってってるのは気のせいかな。光を当てるとなんか奥の方がキラキラ光ってる。神秘的ですごいかっこいいな。右の方にも眉毛ぐらいの感じでついている。目の方もクリアパーツになっていて、耳んところはなんかとんがってるね。これが耳なのかはわかんないけど、まあまあとんがってる。中心のトサカんところもなんか返しっぽいのがついていて鋭利。そして首から後頭部に濃いめのグレーのラインが入っていて、ここのトサカもなんかすごいトゲトゲしてるね。ギザギザかつエッジが効いてる。後ろから見るとクリアパーツのところは結構立体的。で、そんな頭の角をまず上向くのが、グッと。さすがウルトラマン、そこそこ上が見れますね。で、うつむく角もグッと。うつむきも結構可動域広いね。だいぶ落ち込むことができる。で、特に高い襟がないんで横方向にもグリッと問題なく向けます。あ、これ頭って引っ張ると伸びるんだ。ちょっと引っ張っただけだけど、この形状なんか怖いな。これで上向く可動、あー、全然違うね。というかなんだこの可動。人体構造を完全に無視している。へー、あ、なんか向こうのところに軸可動が入ってるんだ。すごいなんか構造珍しいな。正面から見るとおかしいけど、飛行ポーズにするとちょうどいい。角度マジックで変な伸び方が隠れます。そしてボディ部分だけど、ここはなんか大変そう。工場でどうやって塗装してんのかは知らないけど、これはなんか手間かかりそう。個人的にリペイントとかする人もいるんだろうけど、これマスキング発狂するんじゃないかな。赤と青のラインがすごく入り組んでる。イラスト描くときも大変だろうな。いろんな面で大変そうだなと思いながらも造形ね。胸のど真ん中にはカラータイマー。まだ大丈夫な水色。カラータイマーは下から押し込むと、
外れます。ピンチになってる赤い状態と交換ができます。パーツの分割ラインとかも全然目立たないね。大体のラインに合わせてあるからすごい自然で、この赤と青のラインばっかりに目が行きがちだけど、グレーとシルバーのところも結構分かれていますね。腹筋なのかわかんないけど、シルバーの V 字のところがすごいシャープ、艶消しのグレーがまたいい感じに引き締めてくれている。で、肩アーマーの方も形状自体は同じか、ラインの入り方が違うってだけで形自体は結構シンプル。そんな腕の可動をまっすぐ上げるとグッと、あ、どうだこれ、あ、アーマー、肩アーマー固定か。そうだね、まあ解釈的には多分普通にこれ肉体だもんね。仮面ライダーとかみたいな肩アーマーではなくてこういう肉体。パッケージの写真見るとわかるけど、アーマーではないからね。そりゃまあ個別で動かないわな。肩が被さるんではなくて内側に入り込む形で稼働します。そんな稼働で言ったらギリギリ水平には到達していない。で、そんな肩の付け根の方はこれ、おい、えらい出てくるね。前方向の引き出しが広いね。前後の可動があるけど、後ろ方向にはほぼ行かず。さらに上下の可動も、下の方が広い。ここまで下げれば、よいしょっと。なるほど、下げればまあ結構わずかな差であるんだけど、横一直線までしっかり上がります。で、肩と二の腕の間のところにはロールがなくて、付け根のところにちょっとロール。そして若干視認性悪いな。肘の可動が、ぐんぐんと。肘は90度ちょっと超えるぐらい。仮面ライダーダブルじゃないけど、真横から見た時のそれぞれの印象がまるで違うね。複雑で情報量が多い方とシンプルな方、右の方もこれはこれでかっこいい。で、ぐるっと回って後ろ姿、背中までほんと細かいね。たくさんのラインとシルバーとグレーの分割、背びれの方もすんごいギザギザトゲトゲ。ブレーザーとおしくらまんじゅうしたら血だらけになるわ。押されて泣くに決まってるよ。そして胴体可動が胸から上とお腹のあたり。背中のトゲがなかなか干渉しそうだけど、どうだろう。まずのけぞる可動がグッ、あ、でも意外と腹部分が稼働してたけど、まあほどほどの稼働。そりゃまあ劇的には曲がってない。特に背びれんところが稼働して避けてくれるってこともない。対してうつむく稼働がグッと、あ、意外、あ、こんなもんか。胴体の前後稼働は結構狭いかな。うん、これ以上動かないね。引っ張って引き出せるとかもない。胴体可動もうちょい欲しいかもね。で、腰回りももちろん左右で全然違う。ラインの造形と塗装がちゃんと関節の向こうの方にもある。途切れさせることなくしっかり入っています。で、股関節は引っ張るとグッと結構伸びる。股関節を引き出して足を上げるとグッと、ここはもうさすがですね。水平を軽々と超えてくれます。じゃあ股割りの可動が、こっちもまあなかなかいい感じで、付け根というか腰可動で内側に傾けたり、ロールで回転させることもできます。で、膝アーマーではなくて膝小僧、膝の可動がぐんぐんと。膝もまあ90度ちょっと超えるぐらい。すねの方まで赤青のラインが入っていて途中で消えてる。ふくらはぎぐらいで、あ、でも後ろの方はまあまあ伸びてるね。まあでも足首までは伸びていない。足の方はシンプルにグレーとシルバーの分割、でもちょっと指っぽさはあるかな。そんな足首の可動は上下と、下の方が広いパターン。くるぶしの傾きも簡単かつよく曲がる。もちろんつま先も結構広めの可動。最後に足の裏の方はただ黒いだけか。特に造形らしい造形はない。というわけで、ウルトラマンブレーザーの造形と可動こんなところなんで、いろいろポーズをつけて遊んでいきましょう。まずは変身ってことでぐんぐんカットの中間、手伸ばす前のポーズも結構特徴的。空の拳を掲げる。しっかり首伸ばしの構造を利用しています。で、変身後にやってるなんか不思議な舞、ルーティン的なことなのかな。ムエタイ戦士にも近いような近くないような、片足上げて両腕を前の方に持ってくるっていう、まあ不思議な動きをしています。なんかしら意味があるやつなのかな。空のしゃがんでなんか両手で何かをすくい上げる動き。このポーズのためにもうちょい前かがみできたらね、胴体可動がちょっと足りていない。手の形がこのポーズするのにすごいぴったり。で、変身できたんで潜在写真を参考にファイティングポーズ。結構足開く、いやでも潜在写真の方がもっと開いてんな。どんぐらいいけるかな。開いても自立するかってのはまた別だからね。このくらいまでいけるけど自立が難しいな。ちょっと自立は難しいけど足はすごく開きます。開くし足の裏も地面についてる。腰周りは結構可動域優秀。あと変身後とか戦闘中にたまにやってるやつ、テンション上がってんのか奮い立たせてんのか、その場で軽く何回かジャンプする。ボディーランゲージとか動きで感情を伝わる感じが面白いね。で、お次はダッシュポーズ。フォームとかあんまり気にしないでただただ突っ走っている。
足がちょっと広がってる感じが、まあブレーザーっぽくも見えるかなと思うけど、胴体可動がやっぱりちょっと狭いね。前後の傾きだけじゃなくてひねりなんかも結構狭い。これ以上内側に回転できないんで、必然的にこう足の間が広がった感じの走り方になる。腰の入った走り方はちょっと難しいかな。もういっそのこと昭和の熱血漫画みたいな走り方してもいいかもね。効果音で表したらもうドタドタ、めちゃくちゃな走り方してもブレーザーだったら結構似合ってる。とりあえずもうダッシュポーズはこれで最後にしておこう。今までの2つと比べたらこのくらいがちょうどいいかな。ほぼこの角度でしか成立しないやつ。横から見ると首がこうですからね。首も思いっきり引き出してるし、横から見ると結構不自然でしょ。走り方としては全然かっこよくないんだけど、これ正面に向けるとあら不思議、なんとなくまともに見えるんじゃないかな。で再びファイティングポーズというかパンチを繰り出す前、後ろ方向に引いてる。で思いっきりぶん殴る。腰はあんまり回らないんだけど、なんとか力が入ってるように見えてるといいな。足の付け根のところの可動が優秀なんで、ここ使えば腰をすごい曲げてるっぽくはできる。遠目から見ても腰が入ってる風には見えてると思う。肩を思いっきり引き出してこう下ろせば、パコーンと殴り抜けたようなポーズの出来上がり。パンチの次は軽く飛んでチョップの直前で、さっきのパンチの振り下ろしとちょっと似てるけどチョップ。バランスが難しいけど、この股関節を使ってあの腰落とすやつ、この構造結構好きだわ。頭の方も横から見ちゃいけないやつ、ローイと軽めのチョップでエネルギーを飛ばすっていう攻撃もあったね。3話で熱くて触れない敵にやっていた。あの戦いでローイおはちゃおはちゃって、あの普通に熱がってたの面白かったな。はっきりあっちあっち言ってたもんね。そして足技ってことで定番のハイキック、足も上がってるし片足で自立ができてる。構造的に結構蹴りのポーズが似合うかもね。正面から見てもこの足の上がり具合がいいな。箱の裏とかでもまあこれは蹴りじゃないけど、足の可動を存分に活かした潜在写真がありますからね。この状態で足を上げればこうやって蹴り上げる飛び蹴りのポーズも取れます。頭部の可動的にもしっかり下が見れるからドロップキック、しっかり相手を見据えて飛んでいます。このまま足を伸ばせばドロップキックが炸裂。股関節を引き出して足の間を閉じられるのがまたいいね。なんだったら足をクロスしてフィギュアスケートのトリプルアクセルみたいな、くるくるっと回転しながら飛んでるようなポーズも取れます。全然こんなことは本編でやっていないけど、下方向を向けると飛び蹴りというかもうライダーキックのポーズがすごく似合う。目線がしっかり合ってるからね。お次はしゃがみ込んでピンチの状態、カラータイマーもしっかり赤いものに変えています。このグワって感じの手が膝掴むのにすごいちょうどいい。さあそして武器のチルソナイトソードを装備、しゃがんでまるで奉納するかのような動き。ウルトラマンが持っても全然見劣りしないこのサイズ感、サイズ的にも造形的にもだいぶ存在感がある。とりあえず後ろ方向にぶん回してみたけど存在感いいね。でかいから後ろの方にあってもちゃんと目立ってる。さらに手前に持ってくればもう遠近感がすごいね。だいぶパースが効いてる感じがするかも。さらに稼働はしないんだけどレバーを引っ張るポーズもバッチリ。引っ張るとここんところがぐるんと回転。本来は引っ張ると刀身が稲妻型に発光はするんだけど、まあ、残念ながらそこは再現できないね。そしてソーダ両手でしっかり持つこともできます。グリップの長さも十分だし、やっぱりこの肩稼働ね、めちゃくちゃ前に引き出せるからこう腕を内側に寄せて難なく両手で握ることができます。そして怪獣を倒したんでシュワッチと飛び去っていく。ブレイザーも飛ぶ時はシュワッチっぽいこと言うんだね。そしてせっかくなんで最後に仮面ライダードライブとツーショット。ウルトラマンに変身してる昼間ゲントの役を務めてるのがわらびの友也さん。仮面ライダードライブでは敵勢力のハート様を演じていたんで、そのつながりで並べてみました。残念ながら仮面ライダーハートのフィギュアツは持ってないからね。まさかわらびのさんがウルトラマンとはね。公式 LINE もよろしくね。はい、というわけで今回は SH フィギュアーツウルトラマンブレーザーの紹介でしたが、いかがだったでしょうか。最後の最後、クリアパーツの輝きが目立つようにあえて暗い中で、第1話が夜間戦闘だったから割となんかブレーザーは夜のイメージもある。実際よくお似合いですよ。このクリアパーツの質感表現とか、体に入ってる赤と青の複雑な模様、この辺の再現度だいぶ細かいと思いますね。武器のチルソナイトソードの方も結構サイズがでっかいし、カラータイマーの交換に手首パーツの方も結構豊富。なかなかプレイバリューが高めの一品だったんですけど、不満点を挙げるとしたらまあ可動かな。頭部の構造も個人的にはだいぶ珍しい感じになっていて、肩の方も前後によく動いて、股関節の方も可動域が広い。いいところはとことんいいんだけど胴体可動とか、前後はいいんだけど腕を上げる可動、肘の曲がり具合に関してはまあ別に不自はしなかったが、肘は全然大丈夫だったけど膝がもうちょっと曲がればなっていうシーンが多かった。特にもっと動いて欲しかったのは胴体かな。野性味あふれるポーズの再現をするんだったらもうちょっと動いた方が
上がった。あったらもっと良かったっていう感じなんで、工夫すれば結構いろんなポーズが撮れたんで楽しかったですね。ウルトラマン系の厚アーマーそんな僕は頻繁に買わないんだけど、ファードランアーマーの状態も多分フィギュアツでは出てくると思うんで、タイミングにもよるかもしんないけど、気が向いたら買ってみようかなと思います。というわけでここまでご視聴ありがとうございました。それでは、ロイ